よっと、皆さんこんにちは、カジウです。パート16かな。だいぶパート数はありますが、まだ YouTube には上がってないパートも多いと思いますが、もう次のステージが楽しみすぎて、もう今から早速収録をしようと思ったんですよね。特別な写真もね。お、ここカメラが結構自由が利くな。最近カメラの存在は結構忘れがちなんですよね。いいね。じゃあ早速ステージに行きましょう。今日は楽しみなんですよ。えほえほよっと、1、2の、はい、動機もバッチリ。ようこそワンダリアから来て、レースして、ホラーハウス全開やって、ここですね。夜になって、なんだろう、ここ気になる。えい、はあ、楽しそう。でもワドルディが5人いるな。夜の遊園地楽しみ。じゃあちょっと OK、 マイクも OK、 よし、うん、じゃあ行きます。レッツゴー。ワクワク、ワンダリアパレードの夢。無音？6時なのか7時なのか微妙な時間帯で止まってる。今の段階では特に何もないね。いや、座ってる場合じゃないの。ちょっと楽しみなの今回。街灯があるね。これ何？あれ、これ遊園地の外？あんまりカメラの自由は聞かないな。え、ホットヘッド、どうして？必要なの？この先。必要っぽいから、ちょっといただきます。あ、ここよく見たらぬいぐるみ入ってるじゃない。ここは今んとこ登れないか。入れと、ああ蹴飛ばしちゃった。入ろっか。なんか最初から賑やかかと思ったらちょっと違ったな。なんだろう。え、裏口から入るの？わあ、ここ、このコンピュータールーム、デパート以来じゃないかな。あ、ファイル蹴飛ばし。これボールでしょ？これは案内板で、この上はいけないか。えい。あ、いけた。上にライトがあるけど、えい。特に何もない。ここは、えいえい、とにかくこのスイッチを押してみないことには始まらないね。えい、おかえりなのね。わあ、大暴れする乗り物が結構いるけど、やっぱ夜って綺麗。このちょっとキラキラしたマーチングの音楽も大好き。
まずあそこの湿地を押すところから始まるね。ちょっと難しいぞ。うわ危ない。えいっ、怖っ。そうね、じゃあほっほっ、こっち側は特に何もないね。よし、じゃあ登るけど、登るタイミングしっかり考えないと。今だ。ほっ、ガチャガチャゲットして、ほっ、なんとか上に来れました。上をあまり向けないな。あ、ひよこちゃんいた。また迷子のひよこちゃんがいるの。なんかファイヤーいらない、もしかして。ちょっと捨ててきます。ゴミも食べていきたいからね。あの空き缶とかさ、ちょっと散らかってるからさ。えい、はい、またママの元に連れていく必要があるんだ。ああ、え、え、ひよこちゃんがこれ邪魔させない必要があるんだ。倒していく必要があるの。うまく後ろを通っていきたいけど、てかワンちゃんいるし、ちょっと怖いな。いける？はっ、行くよ。あ、ごめん。ちょっと難しい。ここはもう、ごめん、食べる。ちょっとあっち行ってて。そこにワンちゃんいるんだよね。うまいこと、あの歩いてる、うわ、狼なんだけどね、ワンちゃんじゃなくて。ガルルフィーをうまく避けて、こうだ。えい、ポップコーンだ。ここは2つ出た後に GO だね。うわ危ない。ほっ、2人目。うわ、あの影絵いいな。影絵じゃない、あれサーカスのテントか。あ、ノディと一緒に寝てる。ここもちょっとまだ様子を見ます。ホバリングできないな。っていうかウサギさんいる、ウサギさんいるから食べなくちゃな。こっち飛んでくるから。今だ。いや、3人目。いくよ。はい。あ、無理。ごめんね、食べちゃった。ちょっと一眠りするしよっか。ニードラスもちょっと吸い込まなくちゃいけないかな。今だ。あ、今なら大丈夫だ。スリープで待ってよかったかも。あ、ここを、これオーナメントって言うんだっけ、この光の飾り。オーナメントが途切れてこっちに向いてるわ。こっ通れる。うわー、ウサギさんいただきます。はい、なんか今やられたとか聞こえたけど、いや、向こう見てなかったら大丈夫だった。ん？おおおお、なんかすんごい反応してる。何？あ、哺乳瓶だ。アヒルちゃんのために。でもタイミング見ないとちょっと危ないかも。行くぞ。いたー。わーい、よかったー。夜道で迷子のヒナをママの元へ。できたー。あ、こっちか。左。ちょっと難しかった。敵の邪魔が入ると慌てて逃げちゃうんだ、ヨッシーのように。
つ行った後に行けるのね。そこの穴は大丈夫かな。はい。あ、ちょっと気になる。そこ溝になってるんだ。気になるけど、とりあえずまっすぐ行こう。お。123。危ない。あ、曲がってくるんかい、こっちに。にしても、ワニワニ聞こえる。とりあえず上に行く。で、ここで待つのね。こっちには何もない。にしても、あのランタンロケット型だった。あ、ごめん。食べちゃった。ちょっと、ここで行く前に、こっちで、ほい。1人目。さっきの塗り物のところで引かれないとかそういうミッションなかったかな。一回引かれちゃった、もろ引かれちゃった。でこっち側に行けって感じ。他になんか見るものない、こっち側で。じゃあ行ってみよっか。うわ、下きれい。お、ここの下よく見たら泥じゃない？あー、泥だね。お、ん？これは UFO と見せかけてトルネードだな。必要？必要かな。お、必要になりそうだね。じゃあ、ごっくんしよう。久しぶりにトルネード。うわ、下きれい。いいな。スカーフィーうまく避けていけるかな。耳かわいいね。ぴょこぴょこしてる。うまく避けていこう。あ、しまった。ほっ、うさぎさんがいるな。このうさぎさんの名前も結局わからずじまいなんだよね、今んとこ。ほっ、あ、トルネードがある。使えって。今んとこ敵将がないんだよね。敵将というか使っていい場所。あ、あそこか。はいはい。じゃあこっから回って、はい、ソフトクリーム。今のところ何気にもうすぐ降りちゃったけど、上に何か隠し絵とかあったかな。こっち側とか、ん？あ、登れるようになってる。じゃあもう一回ぐるーっとで、あ、特になかった。ここからこっち側が何もないかな。じゃあちょっと一旦降りて、スカーフィーそこは定位置なの。じゃあちょっと失礼します。ん？よいしょ。これだけいただいて、してもこの飾り綺麗。あつ森にもなんか似たものあったよね。もうしばらくトルネードがいるな。あの中なんか明かりがついてるし、隠しエリアかも多分。この地面が矢印になってるか。ちょっと椅子に座ってこのゴミは食べたい。はっはっ。ちょっと休憩。綺麗だけど、あれ？あそこの乗り物さんたちは明かりついてないのね。こっ、ポワポワ聞こえる。明かりをつけろってことかな。
なにこれ、え、5秒でいけって、 5.555 キリがいい。あ、三角頬張りの、え、チェックポイント、ちょっとまずこっち頬張っていい。これ何、どういうこと？ちょっとこの辺り探索していきます。これだったら確かに向こうのゴールラインまで5秒ぐらいで行けそうだけど、確かこれ乗り物で行かなかったら秒数はカウントされないんだよね。うん、ちょっとこのまま行ってみます。イレギュラーだけど、とかは何もないかな。わ、いいな、商品棚がある。これとかね、でここでこうやって眺めてみるのね。いいな、この不思議で楽しいテーマに合わせて夜道をのんびりこうやって、街灯がないと楽しくないな。ちょっと街灯に照らされながらこの曲に合わせてこのカービィのようにのんびり歩きたいな。ここなんかありそう。でもこれ以上上行けないか。でもトルネード使ったらうまくいきそう。高さを維持してくれるから、高さを維持してくれるから、だからほっ、こうしてこっから。ああ、ん？でもジャンプしていけそうかも。じゃあちょっと一旦こうして、ほっ！行けた！特にないか。なんかあって欲しかったけど、ほっ！こっち側は？ああ、特にないか。フラワー空き缶、ここは、あ、ここにも行けちゃった。でも特に何もないらしい。お、裏側行けた。じゃあちょっと行くか、時間かかりましたけど。ターボせずに向こうに5秒でゴールするとか、1、2、3、4。もにゃもにゃ。なんかここミッションありそうだよね。綺麗に 5.555 でゴールするとかは無理だから、ちょっとリトライしていいですか。あの三角頬張り、ちょっとリトライ。なんでここ、この5秒なのか20なのか、まあ、気になるから、ちょっととりあえずカーレースのままで行ってみよう。3、2、1、ほい、1、2、3、4、5、ほっ。まあ、え、でも割と緩くない？え、これ5秒いける、もしかして。ちょっと練習。ジャンプ力はまあまあだな。もしかしてこれこういけたりしないか。何のミッションだろう。こっからあっちに飛ん、スイッチを押さずに飛んでけとはちょっと無理だから、こうしてこうして
5秒でいけるかな。ちょっとリトライしてみよう。すいません、ちょっともしかするとここ何もミッションないかもしれないけど、あまりにもここ怪しすぎる。それともこの三角頬張りで行けみたいな感じかな。三角頬張りで5秒でゴールしろみたいな。えい、だったらありえるな。ほい、じゃあできるだけもうこっちに近い状態で。あれ、あれ、特に何もない。じゃあ行こっか。ターボを使わずに行くとか。え、でもさっきターボ使わずに行ったよね。なんかよくわかんないな。なんでここわざわざ レースとかあるんだろう。絶対なんかある。まあゴールした後でいいと思うんだけどさ、ちょっと次はスイッチを押さずに向こうまで行ってみようか。3、2、1、5 1、2、3、4、5。惜しい。え、これスイッチ押さずに5秒は無理だ。ああ、よかった。リトライリトライ。じゃあ三角頬張りでここを崩して吐き出して、もう普通でいいのね。これだったらダッシュせずにいけると思うけど、もしかして3秒以内にゴールしろとかあるかな。あるかもしれないからダッシュで行ってみようか。だったらここから2、1、5、ほっほっ。3秒以内。何だったんだろうな。まあ、とりあえずこれでゴールしてみます。まあまだ先は長いから、ここであんまりぐずついていても仕方がないかも。はい、2人目です。結局謎でした。ここ明かりがついてないのが謎なんだよね。なんだろう、特に何もない。ここちょっと地面が露出してる。トルネード。この明かり、このランタン、ロケット型なんだよね。あ、これは飛ばないとあそこに届かないな。じゃあ行くよ。ほっ、よし、3人目、取りまして。あ、モグラがいる。ってことは次はモグラかな。他はない。1個。あ、綺麗に奥が見えるようになった。まあ何もないか。こことかなんか降りられそうだけどね。まあ降りてうえってなりそうな未来が見えるのでやめておきます。ちょっと待って、ここ降りてしまったらもうここ手配書あるじゃない。エフィリンの手配書を剥がしてあげる。危ない。手配書があった。やっぱ降りてしまったらもうここ上がれない。あれ、上がれない。ちょっとは能力してて、もぐらさんの岩避けて食べる。ドリルになって、
あ、これ、この街灯使えばいけるじゃない、ここに。なんだ。ちょっと確認。さっきのレースでは特に何もなかったのかな。エフィリンの手配書を剥がしてあげる。もし何かあったら、この、ま、ひなをママの元への間と、エフィリンの手配書の間に何かミッションがあったはずだもん。じゃあ、行こう。うわぁ。あ、でもこうドリルだったらさ、隠れられるじゃない。あ、いい能力拾ったね。この横とか隠し扉があったりしないかな。ほっ、こうやって隠れちゃうんだもん。にしてもこの周りの背景綺麗。泳ぎたい。お、もしかして一度も上に上がらずにゴールするとか。そっか、この能力があったらこの乗り物たちみんな無視できるんだ。乗り物たち、いいね。ほっほっ、ちょっとあまりやるとぶつかりそうだからやめとく。わあ、綺麗。ちょっとよーく見て怪しいところがないか。あっ、蹴っちゃったな。ここは特に何もないね。ほい、ブロントバートが守ってる。あぶ、え、あ、急に起き上がったからびっくりした。待ち伏せして、ボン。ごめんね。これは、え、加えて、お、えい、ああ、パレードカーに向かって、今何何、パレードカーに向かってピュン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 。大破じゃない。お、えほえほ、あのウサギさんは攻撃性が高いやつだ。えい、あれ、えい、よし、えい、こうやって壊していくんだ。待って、消えないで。よし、こんな中手に入れて大変ね。ここはそっから上がれるね。パレードか、パレードかって名前なんだ。ほっほっ、あ、足りない時はここから補充ね。ちょっとこの辺りを綺麗にと思ったけど特に汚れてはないみたい。えい、あ、おどちゃん、えい、助けに行けそう。ほっ、えっほっえっほっ、へい、4人目。ブー、この体勢きつい。へい、えっほっえっほっ、ちょっと水補充した方がいいかな。じゃあ一旦吐き出して、もう一度今だ。割と倒倍速だった。危ない。今のは危なかった。あ、もう特に大丈夫なんだ。じゃあ吐き出すよ。吐き出してちょっとドリルで。特にないね。アイスホットドッグいただきます。そこ動かなかった。あれ、よく見たらここひび割れてない。もう一回ここに中投げ入れるとか。ちょっと待って、もしかしてそういうこと。今よく気づいたな。
うわ、もうないね。うわ、気づいてよかった。よく気づいたね。これ50枚ぐらいあるのかな。50枚、よっ、手に入れた。トルネードの能力を次の段階に進化できるスバロトルネード、つまりあのスバロリーナさんの技を身につけることができるようになったんだ。ワクワク。これでカービィがトルネードじゃなくて、バレリーナになる、バレリーナになる、もしかしてカービィバレリーナ。危な、こっから先行けないんだ。見直して、ほっ、ん、ここは一気にドンとくる。そろーり、ドリルが必要だね。ここはこの看板は何、何を意味してる。なんとなく察しはつきますが、でもこれうまく避けられそうかも。ドリルなくてもこうやって、でもタイミング次第では全部が一気に来るなんてこともありそう。ん？これあれかな、タイムチャレンジかな。危な、もしかするとそうかもしれないから、ちょっとすごい。あ、5人目だ。よし、全員助けたぞ。ただ一つコイン取れてない。あ、お疲れということでドリンクが出てます。お、お、よいしょ。危な、ちょっと、ああでも見てる、もう完全にこっちを見てる。うまーく避けて、よっ、わあ、こっから眺め、あれ、おにゃおにゃ聞こえる。ほっ、ああ、きれい、未来の街みたい。ただもう一つのミッションは何？なんだろう。隠し部屋とかだったら悔しいな。まあ、気になるから一応ゴールしてみましょう。今見つけられなかったわ。じゃあ行きますよ。ほっ。ステージクリアー。あ、はい、あ、実験でいろいろ泥踏んじゃったわ。そんな判定もちゃんと準備してるんだね。わかった、じゃあ次は泥踏まずにクリアね。うん、早く次のボリューム2が欲しいな。いろんな敵さんが出てきたからさ、あのウサギさんとか名前知らんけどね。さて、10、次のボスは何だろう一体。わにゃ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 、ん、危ない、サーカスショー、わにゃ。そっか、一応ここ縄張りなんだよね。うわ、そこ、ん、なにこれ、スバロトルネードトレジャー。あー、
うん。このトレジャーロードに入るにはスワロトルネードが必要です。武器屋で進化させてこようか。わー、ついに、どんな敵かはある程度予測はつきますが、まあ、まずはこの泥を踏まずにクリア行ってみましょう。これでどうかな。ちょっと待って、脱い入れよっ。果たしてできた。できました。結構飛ばしできたから結構早かったけど、ほんとのんびり行くとじっくり楽しめるけど、早く行くとあっという間だな。結局後ろの観覧車って乗らずじまいだったのかな。一番最初の草原の時もそうだったけど、飾りの建物が多いな。あそこにも将来行けるといいけどな。イエーイ。あ、楽しかった。いいステージだったな。あ、ワールドマップ、一つあって、やった、戦場っぽいんだ。あ、まだボムトレジャー行ってないんだ。ボムトレジャーとファイアトレジャー、これはソードトレジャー。ソード？え、まだソードがあるの。ちょっとこのボム行ってみよっか。掲げてっぽい爆弾ブロック45。まずストライク。え、狙って投げる。ああ。お。ちょっと邪魔。は。あれ。お。お。ストライク。操作できないや。難しいし危ないし、あいつ、あー時間かかっちゃった。なるほど、ノーダメージではこれだけど、さっきんとこちょっと難しいな。よし、頑張ろう。ここね、意外とこのストライクでもいけることが分かったから、これとかね、速度をつけてストライク。あ、ちょっと今の無視すると危なかったかも。ほっ、おほっ、ストライク。ストライク、ストライク。これ意外とこれでいったりしないかな。いけた。
これはこうか。お、あ、痛い。ここだよ、ちょっと誤動作が多い。よし、思いっきりダメージ食らっちゃったのが痛いし、できなかったし。もう一回。そうだな、一度立ち止まることが大事だな。じゃないとこのストライクショットになっちゃうわ。ほっ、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 ここっぽい。よっ。で、ここはもうこのままで OK で、あ、で、ここは止まってね、止まってほい、止まってほい、よし。できた。しかもノーダメージじゃないか。ナイス。気づけば所持コインスターが2万超えてるね。でもこの後使うからな。あ、どうしよう、そろそろ結構これも星2だしな。じゃあやめとこう。あ、 B で行けるか。ワドルディの街へ帰ります。はい、バレリーナになれるのかな。バレリーナもなかなか言いづらいね。バレリーナ、うんうん、ワクワク。連射力ってあるの。連射力は変わらず攻撃がちょっと上がる。じゃあ進化お願いします。あれ、スワロートルネードに進化したよ。この進化によってワンダリア跡地のスワロトルネードトレジャーが遊べるようになった。あくまで遊びです。ん、スワロトルネード、もっと優雅に、もっと美しく、しなやかに、けどパワーはアップだ。風と羽毛で敵を巻き込み、バレエなダンスで華麗にアタック。わあ、後ろのひらひら綺麗、貝殻みたい。どんなんなのかな、ワクワク。おーおーおお、すごい。移動するとこんな感じ。はっ、すごいすごい。このポーズかわいい。今あ、もうこれ好き、もうこれ好き。このトルネード終える時のこの顔。え、普通の時は？普通はそうでもないんだ。もうよーく見たらちょっとスーってポーズをとってる。ファッファッいいね。そういえば能力によってなんか素敵な効果があるとか、なんか聞いたことがあるけどな。あ、あ、ソードはスライディングするとこうやって剣を突き出すんだ。あ、
今ファイナルソードしなかった？スライディング中にジャンプ、違う、なるほど。スライディングは同じジャンプ。これ攻撃だとこうするんですけど、このガード中にジャンプを押すとこうしますよね。ここでタンタンってすると、同じボタンでタンタンってするとアッパーするみたいで、さらにタンタン、あれ？タンタンタン、あれ？あれ？もう一回なかったっけ？あ、これだ。つまり、今私だと B、B、B、Y。うわぁ、すごい。B、B、Y。難しい。B、B、Y。B、B、Y。B、B、Y。あれ？違う違う。B、B、Y。B、B、Y。もうずっとしゃがむボタンを押しながら B、B、Y。B、B、Y。難しい。BBY。 扱いが難しい。じゃあ他の能力も？これは？これは特になかった。アイスは？ソードが特殊なのかな。スリープは YYYXX 特にない。眠い。ああ。ね、よし。ドリルはどうだろう。わ、すごい、木の跡がある。で、飛び出てくるものも、ものも木の破片だ。すいませんね。飛び込み、飛び込み、チョン。ぐるっと描けば、ドン。グラウンド。ちょっと難しいな。ボムはないかな。ファイヤーがちょっと怪しい。難しいな。今んとこお気に入りは、これだね。これの、ふわってするの。この顔。これ好きだわ。いい能力もらった。ありがとうございました。新しいガチャが欲しいな。にしても施設ってこれだけかな。まだなんか空き地はあるっちゃあるんだけど、こことか。気になるな。まあちょっと時間も来てるし、今日はお家に帰ろう。今日も頑張ったね。いいとこ行ってきたね。じゃあこの帽子をここに置いて、いいとこに置いたね。じゃあお休みしましょうか。じゃあここまでありがとうございました。また次のパートも
次はついにボスだね。じゃあ影響を養いましょう。おやすみなさーい。